皆さん、こんにちは。綺麗な青空ですね。この動画を撮った日は10月11日です。秋です。綺麗に晴れて空が高く青く見えます。このような天気のことを秋晴れと言います。この空はまさに秋晴れです。今日は秋晴れの中、散歩をしながら日本の秋について話します。ちょっと難しい言葉が出てくるかもしれません。知らない言葉が出てきたら、どういう意味かなと想像しながら聞いてください。日本の秋は9月から11月です。でも9月はまだ暑いです。それを残暑と言います。残った暑さと書きます。夏は終わったのにまだ暑さが残っているということです。ここはお堀だと思うんですが、水がありませんね。暑すぎたせいでしょうか。こちらに蓮の池があります。でもちょっと枯れていますね。いつもはもっと水があるので、水がなくて枯れているのかもしれません。今年は10月になってもまだ暑かったです。それがこのところ朝晩、つまり朝と夜は寒いくらいになりました。そしてこの秋晴れ、やっと秋が来ました。はい、上に着きました。池があります。いつもはこの色が変わっている場所まで水が入っています。でも今はだいぶ水の量が減っていますね。池の水に向こうの山と空が映っていますね。そしてこちらは甲府の町が見えます。建物がたくさん建っていますね。ちょっとガスで曇ってますね。完全な秋晴れとは言えないかもしれません。では散歩に行きましょう。登ってきた階段とは反対の方に歩きます。危ない、立ち入り禁止と書いてあります。立ち入り禁止は入ってはいけませんということです。階段を降ります。このピンクの花はコスモスと言います。秋の桜と書きます。田んぼにアオサギがいました。サギは
川にいると思っていたんですが、田んぼにもいるんですね。空を飛んでいるのはトンビです。ここは田んぼです。もうお米の収穫が終わったようです。こっちも田んぼです。もうお米はないですね。ここはカレー屋さんです。いつか行ってみたいと思っています。素敵ですね。この漢字読めますか？読めたらすごいです。月決め駐車場と読みます。1ヶ月の単位で借りる駐車場です。一月3000円ですが、どうですか皆さん。3000円は高いですか？安いですか？あそこの人はお米を収穫しています。干した稲から機械を使ってお米を分けています。このようにお米は秋に収穫します。それからさつまいも、栗、かぼちゃなども秋に収穫します。いろいろなものが秋に収穫できます。なので、収穫の秋という表現があります。今まで育ててきたものが秋に取れるということですね。収穫の秋に収穫したさつまいもや栗、かぼちゃなどのお菓子がお店で売られ始めます。スーパーとかコンビニでも売ってます。ケーキ屋さんやパン屋さんも栗のモンブランやさつまいものタルトなどそういうものを売ります。秋のおいしい食べ物です。食べ物がおいしければ食べちゃいますよね。それで食欲の秋という言葉もあります。食欲というのは食べたいという気持ちのことです。夏は暑すぎて食欲が落ちることが多いです。それが秋になって涼しくなって体が元気になります。そうすると食欲が湧いてきます。それが食欲の秋です。私も最近食べても食べてももっと食べたい気がします。食欲の秋だからかもしれません。袋に入っているのがお米で、この稲はお米を取り除いたものです。こちらは稲が干してありますね。お米の粒が見えますか？
それから読書の秋という言葉もあります。読書というのは本を読むことです。秋は読書にもすごくいい季節です。暑すぎないし寒すぎないので集中できます。学校ではよく先生が読書の秋だから本を読みなさいなんて言ったりします。それからスポーツの秋という言葉もあります。夏は死んでしまいそうな暑さです。でも秋は気持ちのいい気温で、こういうきれいな秋晴れの日が多いです。なのでスポーツに向いています。皆さん、運動会って聞いたことありますか？運動会はリレーで走ったり、綱引きをしたり、玉入れをしたりします。リレーは本気で走りますが、綱引きとか玉入れは楽しい競技です。そういうのを一日かけてやります。小学校では親がお弁当を持って運動会を見に行きます。コロナの時は運動会をやりませんでした。今はまたやるようになりました。でも私の子供の学校では一日ではなく半日になりました。半日というのは一日の半分なので、お昼の前に終わります。半日で終わる運動会は私にとっては楽でした。お弁当を作らなくていいからです。でも子供はがっかりしていました。最近は運動会を秋ではなく春にやる学校も増えています。うちの子の小学校も運動会を春にやります。春も暑すぎず寒すぎず運動会にちょうどいいからです。でもなんとなく運動会というと秋のイメージがあります。ここはお墓です。日当たりのいいお墓ですね。最後に芸術の秋という言葉を紹介します。芸術の秋は涼しくなって芸術を楽しむ余裕が生まれるからできた言葉のようです。展覧会なども秋にたくさんあります。涼しいと人はいろんな活動ができるということですね。かわいいオレンジの花が咲いていました。歩いている人がたくさんいます。この日は歩くイベントをやっていたみたいです。スポーツの秋ですね。最後に神社に行きます。
10月から11月は神社に行くと着物を着た小さい子がいるのを見るかもしれません。それは七五三です。七五三の漢字はこれです。この漢字が7、この漢字は5。これは皆さん何だかわかりますか？3です。女の子は3歳になった時と7歳になった時、そして男の子は5歳になった時にお祝いをします。昔は小さいうちに死んでしまう子が今よりずっと多かったです。それで3歳になった、5歳になった、7歳になったことをお祝いしたそうです。それが今、七五三として残っています。この行列、何だと思いますか？結婚式です。この神社には何度も来ていますが、結婚式を見たのは初めてでした。七五三の時は神社にお参りに行ったり、写真を撮ったりします。スタジオで写真を撮ることもあります。これはうちの子の七五三の写真です。今日は日本の秋についてお話ししました。秋は私の一番好きな季節です。暑くなく寒くなく涼しいのがいいです。でも秋はあっという間に終わってあっという間に寒くなってしまう気がします。あっという間という表現面白くないですか？あって言っている間に終わってしまうほど短い間ということです。今年も短い秋を楽しもうと思います。皆さん、秋は好きですか？一番好きな季節はいつですか？ぜひコメントで教えてください。皆さんのコメント全部読んでます。とても励みになっています。今日紹介したいコメントはこれです。ロブさんからです。Thank you, ふみ先生。Even though I've been in Japan for years, I've found your lessons helpful and interesting, especially with my intonation and pitch accent. Your kind and patient approach is much appreciated. ありがとうございます。Thank you, ロブさん。I'm glad you found my lessons helpful and interesting. Rob-san is taking my subscription course and joins the pronunciation challenge every month. The pronunciation challenge is a monthly event for paid members where I present sentences with specific pronunciation points. Participants record and submit these sentences, and I provide individual feedback via video for each person. The lessons he's referring to are part of our premium membership, which is a yearly subscription that includes 2 free private sessions with me. For more details, please visit my website through the link in the description. では、今日の動画はここまでです。皆さん、日本語にたくさん触れる楽しい一日を過ごしてください。では、次の動画でお会いしましょう。またね。